友田博子さん、1928年1月15日生まれ、収録時68歳。爆心地からおよそ 0.9 キロ離れた河原町、現在の中区船入町で被爆しました。当時17歳でした。友田博子さんは原爆症と戦いながら、1990年、アメリカの大学で教鞭を執る長女静子さんの招きで平和シンポジウム出席のため渡米。多くの学生やアメリカ市民を前に被爆体験を発表しました。爆心地から900メートルぐらいだったと思うんですけども、その当時もう社会人になっておりまして、現在ですね、教育学部の元は男子師範学校ですね、あそこへ勤めてたんです。そしてその当時空襲が前日の夜9時以降にあった場合、あくる日が出勤が遅れて10時まででよかったもんですから、そしてその日はちょうど9時過ぎに B29 が来ましてね、そして朝前は割とゆっくりしとったもんですから、食事の後片付けをしてたんです。それが母屋の方におりますと2階がありまして、お荷物もありますし、台所の土間ですから、屋根が一つだけですからね、そこの走り、昔で言えば走りですね、そこでお茶を洗ってたんですよ。その時に壁がゾゾゾゾ落ちてきだしたんですね。あら、これ直撃受けたな思って、その瞬間どんな風に倒れたか分かりませんけども、走りの空間に倒れたもんですからね。そして助けてやね助けてやねって最初はおじのうちにおったもんですから、おじさん一回だけ助けてちょうだいって言って、そしてお母さん助けてね助けて、どのぐらい泣いたか分かりませんね、あの時助けて助けてって。そしてひょっと七輪に火があったもんですから、それをそのままで焼き死にますでしょ、火事になって。灰でなくてはいけないなと思いながらどうした拍子か分かりません、ひょっと乗ったんです。そしたら頭が出たんです。頭が出たら今度肩に引っかかりましてね、そしてなかなか出ることができなくて、頭を覗いた瞬間周囲が真っ暗で、もう確かに今朝は夜が明けてたのになと思ったんですけど、そしたら私らが受けたところの範囲内でも火の手があちこちで出ていましたからね、どちらへ避難していいか分かりませんのでね、右見たり左見たりしてたんですけど、ひょっと向こう見たら県病院の煙突が残ってたもんですから、川いうことが分かりましてね、そして川の方向へ土手に這いでたんですけど、肩が出た引っかかったまた今度は腰が引っかかりますでしょ。そしてはいでの間に着てるものがみんな引っかかって破けたんですよ。それだからもんぺからブラウスからほとんどジリジリのように引っかかって破けましてね。そして川に出た時に屋根を伝わって出た時にどうしたんかしら、もう見にくい方がいらっしゃいましてね、そしてお隣の学生さんでしたかしら B29 が来たんで屋上見に行かれたり、それは まともに熱光線に当たられたもんですから、顔はずるずる下がってますね、手はもう皮膚はこのぐらい下がってますでしょ、裸ですからこの体全体がぶら下がってたんですよ。本当人間の顔のようにはなかったですね。その時怖い、何がどうして落ちたんかね、なんか特殊の爆弾が落ちたいう話で原爆だいうことは分かりませんでしたけど、その当時はピカドン言っていましたね。ピカッと光ったからドーンとなってピカドンで、それにしてもう出たのに本当無傷は私ともう一人庄屋のお嬢さんでしたかしら。8月の9日じゃなくて14日頃でしたかしら。そしたら体に斑点が出だしましてね、赤い斑点が。そしたら見る間に増えちゃうんですよ、その斑点が全体に。最初母はね、あれ何虫飲みが食ったんよ言うてからごまかしてくれましたけどね、やっぱり心配しないように思ったんでしょう。それにしても私だけが斑点が出ますでしょ。そして終わりにはこの唇まで出ましたよ。ものすごい一面にはもう真っ赤にちょうどはしかが出ますでしょ。ああいうような状態で全体もう斑点が出ましてね。そしてそうこうしよる間に
またなんですよ、判定が出たもって今度は8月の16日頃か7日だった終戦の天皇陛下のお話聞いてから後でしたから16、7日だったと思うんですけど、髪の毛が抜け出したんですね。まあその時は本当髪のいい髪していましたから、三つ組みしていましたからね、このぐらいまで。そしてこうしてやると毛束がこのぐらいまで来たんですよ、この膝の上からこれ。そしてまあ運が良かった、もう原爆にあったのはお嫁にも行かれないいう話がありましたですけど、まあおかげさまで私は25年に結婚したんですけども、結婚して今の娘を一人授かりましてね、そして2人目の時は子宮外妊娠でもやっぱりちょっと27歳の時に卵巣がんになりましてね、それから半年の間に3回、とにかく7回入院して6回手術してるんです。だからお腹の元気はないんですわ。もう下から上までずっと、最後には甲状がんまでやりましたから、首まで切っちゃったわけですけどね。その当時やっぱり原爆に遭ってるのでなんですね。怖いです。いつでもその危険は頭から離れませんね。娘がなんか原爆2世なもんですからシンポジウムをするからぜひ私に原爆体験を話してくれって言った。私はしない言ったんですね。でももう言葉もわからないし、言葉が大体日本語がわからないから私もやったこと、冒険的にやったことなんですけども、シンポジウムで、娘が主催でやりましてね、そしてお話ししたんですけど、やっぱりさっき話したようなことをずっと話しましてね、皆さんにアメリカの人にね聞いていただいて、少しでも核兵器なんかがなくなっていただきたいので、よかったなと思います。友田博子さんの証言でした。